目充血してるよ、興奮で。マシューのねとこ行った時にね、ママにもらったんですよ。もっこもっこあっでちゃん、もっこあっでちゃん。あじちゃんはお出かけだと思って嬉しそうなんだけどね。なに？はいはい、気が向いたようだ、あじちゃん。こんなとこだったとは私を想像してなかったよ。乗って、座る、座る。33。待て、ちょっと痩せたな。アディちゃん、行ってらっしゃい。アディちゃん、ほら、アディちゃん行くよ。黒い服着た人やからな。そう、白じゃない。アディちゃん、アディちゃん。嫌やった、嫌やった。目充血してるよ、興奮で。肺の領域も別に問題ないですし、まあ、明らかに記憶内に何か変な腫瘍とかあるわけはないですね、明らかな異常はないです。意外に関節の骨とかも、そのなんかもうちょっと、変性性の脊椎症あるかなと思ったんですけど、まあ、今のところ綺麗かなというふうに思います。脂肪そんなにない？そうですね、そんなないですね。ここら辺になるんですけど、別にそんな背中はまあ多少ありますけど、別にこんなあるなっていう感じです。これも結論から言うと特に何かあったわけじゃない、何も全部普通ですね。これ腕の割には綺麗ですね、とても綺麗。肝臓も何もなかったし、まあ脾臓にね腫瘍がどうしてもできるイメージがどうしてもあるんですよ、バーニーズとかゴールデンさんとかって結構多いんですけど、でなんで脾臓に腫瘍がないかがとにかく気になったんですけど、大丈夫でした。今のところそういう腫瘍、腫瘍病変というのはないですね。具体的に胸腔内と腹部のエコー問題ないですよ。血液検査に関してはまた、1週間ぐらいで出ると思います、はい。さあ、ロイだけ献血終わりました。献血ちゃうや、採血やな。ロイくん、腰がね、多分ね、痛いよね。股関節がやっぱりちょっと痛そうでしたね、さっきの。おじい、おっちゃんはい、行こう。この、お前あれだけでいけてるで。そんな顔しないで助けてよって顔やな。かな、大丈夫や。はいはい、大丈夫。面白いわ、ロイ。肝臓とやっぱ脾臓が一応ちょっと本当は定期的に見なきゃいけなかった。ちょっと飽きましたよね。あ、ロイロイ。はい、行こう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 。バスタード3枚分。臓器？アデちゃんのもだいぶ深かったんですよ。めちゃくちゃ深い。でも大きいとさ、病気も見つけにくいよね。そうですね、やっぱり発見が絶対遅れがちですね。簡単に調べれないんで。これで妊娠してますとか笑うよね。お腹が大きい。これだったら衝撃な。はいはい、食べ食べ、はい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 、もうちょっと我慢して。もう何人がかりやねんって話になってる。はい、よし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 よ。なあ、見えへんとこで何されてるか分からへんもんな。大丈夫ですね、ちょっとなんか明らかに変なのないですね。昼ご飯食べてる間に
愛は一人で上に上がった、悪いことはしてないかな。じゃんじゃん、いい子で寝てました。今日は病院お疲れ様。